にゃおにゃおじゃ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 りじゃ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 10歳の普通の女の子として充実した毎日を今でも高貴な目にさらされることがしかしじろじろ見られることもあるけど慣れちゃった。そのことはもう気にしてないわ。そんなの関係ないもん。ナットちゃんが毛を手入れするのはお母さんにそれと肌を痛めてしまうハサミで毛が視界を変えたり生地の形にならないようになったからです。ナットは私たちよりもずっと早く毛が伸びるのでこまめに切ってあげるの。今でもナットちゃんの毛は伸び続けこの生活をずっと続けていかなければならない。子供の間はきっと大丈夫。ナットが大人になった時が心配なんだ。大人になる頃には私の毛はきっと抜けていると思う。抜けなかったらどうする？別にしない。現在10歳のナットちゃんだけど将来の夢とかあるのかな？お医者さん。医者。病気の人を助けたいから。勉強はするの好き？勉強大好き。ちゃんと毎日しているよ。しないとバカになっちゃうしね。せっかく仲良くなった。別れを惜しみつつ中野が帰ろうとしたその時。それは大変な病と向き合いながらたくましく生き続けるナットちゃんからの力強いメッセージ。世界一毛深い少女である彼女は世界一前向きで大きな夢を持つじゃじゃ素敵なじゃれじゃじゃ